俺の看板 AWM。はい、どうも、スポリです。今回はですね、8時から抽選来るでしょう。抽選これ。まぁ、ちょっとこれ待機しとこうかなと思って、早速やっていこうと思います。それではやっていく。はい、というわけでやっていくわけなんですけど、今ね、7時58分なんです。あと2分なんですよね。2分後ですよ、抽選。まあ、ちなみにその、今ね、ギフトコードの方出てますんで、まあ、この3つのやつね、売っとけば、引っ換えのキャンペーンのね、ページの方から売って、ガチャの方もらえますんで、まあ、ちょっとしかもらえませんけれど、一応皆さんね、先にそれやっとくといいと思います。とりあえずあと2分ですね。待っていきましょう。OK です。とりあえず、8時回りましたね。こちらの方。生配信を見る。購入イベント終了。宝くじ。あ、これ配信を見る必要があるわけ。配信の中で確認せんといけんのか。めんどくせえ。ガチめんどい。ガチめんどい案件だ。めんどくせえ。めんどくせえな。OK です。とりあえず終わりましたんで、まあ、内容を見ていこうと思います。ジャンボの方でわかるんかな？こっちじゃわからんよね。残念賞、残念賞みたいなの出るんだ。なるほどね。まあ、全部残念賞でしょう。当たってはないと思いますね。当たった人これいるんですかね？俺は、ね、当たってないっていう。うん、そんな感じですよ。これ金額出るんかな？いや、とてもじゃないけれど、出る気はしないですよね。とりあえずこれ、全部受け取っておいて。どうなんだろうね。今日のだって視野の金額出ないっていう風になってまして。どうなんだろう。出る気せんな。出た人もおったら教えてください、これ。まあ、こっから金額出なかったら、じゃあ何から金額が出るんやっていう、そんな感じっすよね。あと、放送中に同じ番号を2つ出してるっていうね。ギャグでしょ、やってることを。いろいろやらかしてるっていうね。さすがまあ、怖い行動っていう感じでした。はい。はい、ということで今回も皆さんの疑問や質問に答えしていこうかなというふうに思います。で、まずこちらですね。バリアなくなっても、ゲリラ禁止らしいねと。まあ、禁止でしょう、大会で。ね。車電動枠。まあ、燃費良くなるっていう車やったらね。まあ、15% とかでしょ、確か。それでもやっぱりその、行けなかったところに行けるってのは、でかすぎますよね。ガソリンがなくて、行けないっていうところを、まあ、ギリギリ行けるっていうところまで持っていけるのは多分 15% やと思うんで、それはもうだいぶ違うもんね。うん、しゃあないと思いますわ。まあ、差がつきすぎると良くないんで、ね、そういう戦いの中で。まあ、なんで、しゃあないと思います。でもそういう存在が今後増えてきそうっすよね。バットマンの車とか、今回の電動とか。他にもなんかその車によって性能が違うみたいな、なんかそういう機能が違うみたいな車って増えてきて、結局そのもう全てを規制することはできないから、禁止じゃなくなるみたいな、そんな感じの未来ももしかしたらあるかもしれないですね。で、次ですね。前の電動ガチャの確率にまた戻ると思いますかと。まあ、前回その金枠の確率、金銃よくて安くなったのは、溶岩の実装のすぐでしたよね。はい。まあ、溶岩の金銃を売っていくために、金銃の確率、出やすくするっていう風にしていたのであれば、またその電動の方に違うですね、金銃が、新しいものが入った時っていうのは、もしかしたら上がる可能性っていうのはあるかもしれないですよね。まあ、傾向としてですけれど、まあ、もちろんそのタイミングで絞った状態で継続していてもおかしくないと思うんで、あれなんですが、そうなったらそのタイミングでまたチェックすればいいだけだと思いますので、すればいいと思います。で、次ですね、服もダウン角入れしてくれる機能ついているとか、めちゃくちゃすぎると、今回ついてますよね、ダウン角入れ入るような機能、刀で切るみたいな機能ついてますけれど、あれ一応その演出中に撃たれたら死ぬみたいですね。いやでもああいうのって大抵バグあったりするんでね、バグでその演出を連打して何回も煽るみたいなできたらめっちゃ楽しそうっすよね。煽り精度高いと思うんで、そんな感じのバグを誰かが発見してくれることをまあなんか願いますね。で次ですね、ツイートでもらえた10連ガチャ、スタンマスに1回って出てきたからサバカで回せなかったと。いつもの対策かね。まああれ対策されたところで金枠出ないですからね、どっちにしろ。今のところ出たっていうのは見てなくて、もうオレンジ枠ばっかりみたいな。一応まあオレンジチケット作れますけれど、いつもするほどではないです。出ないんすよね。出るって聞いてないんすよ。まあ、出た人いらっしゃいましたら教えてほしいです。あっこから金幕。ね。10連配布ね。まあ、その金幕出ないんだったら、10連配られようが、20連配られようが、100連配られようが、あんま変わんないっていうね。もうオレンジの11系増えればいいけれどって感じの内容っすよね。で、次ですね。来年になると、光と闇のパラシュートとか、かけら30個で交換できるかもしれないから、今回は交換やめましたと。まあ、いつかはね、このゲーム緩和されるんで、どんなアイテムも。過去もそうだったでしょう。金幕とか緩和するわけねえと思ったら緩和しましたしね。はい。そんな感じになってますし、どのアプリゲームもそうなんで、まあ、その、極論ね、すべて緩和されるんで、課金する必要ないって考え方になっちゃうと思うんですけれど、まあ、それもまあ、ちょっと行き過ぎな気もするんで、まあ、無理のない課金をしながらゲームを続けることっていうのをお勧めしますね。まあ、無理して課金して欲しいアイテムをゲットして、そのアイテムが緩和されてしまったら、どうするのみたいな感じの話にもなるわけじゃないですか。まあ、そう考えるとね、自分の中で、まあ、無理のない課金をできるようにしていきつつ、まあ、楽しめれば、それでいいんじゃないかなとは思いますね。で、次ですね、個人的にオノディって言ったら、春日の小泉のイメージが強いと、そうっすよね。僕もそうですよ。春日の小泉のイメージ強いですよ。僕が高校生の頃にやっていた春日ね。16歳ぐらいかな？ 2006 年なんで放送されていたのが。そのイメージ強いですけど、古いんですよね、春日って。もうめちゃくちゃ古いっていう。ね、小泉のイメージ強いっすよ、僕も。あそこら辺から結構ね、小野大輔さんってだいぶ出てくるようになった。まあそれまでもそこそこね、いろんなキャラもなってましたけど、あっこからさらにその爆発的にっていうですね、まあイベントとかそういうところにすごくまあ出られるようになりましたよね。はい。でも古いんですよ。ほんと。だって、ね、16年前とか一緒
章も、うん、それぐらい前になるんで、いやーマジで、それに気づいた時僕はね、めちゃくちゃそのショックでしたね。すごいそのおじさんになったんだなと思って。だって声行動って、下手したらですよ、2006年生まれの子がやってるんですよ。僕らが見ていた春日を放送していた年に生まれた子が声行動しとったりするんで、そう考えたらね、ショックすぎるっていう。で、次ですね、ウィングってあんだけ派手に告知されていたけれど、実際マントだよね、と。マントですね。はい。マントプラス飛行服みたいな感じっすよね。はい。別になんかそんな、驚くほど色々あるわけじゃないっていう感じのスキン。まあ見た目的には、でも羽ついてるスキンって、既存でもすでにあるんで、別にそういう意味でもなんか、ね、目立ってあれってのはないですよね。今後まあコラボレーションとかで、まあウィング系のスキンが来たら熱いですけれど、まあ現状はそんななんか、すごい大事っていうふうにはちょっと思いませんね。どうせだって戦闘入ったら消しますしね、ウィングスキンって。前ありました、ワンパンマンコラボのあの、飛行服とパラシュート合体しているなんか、サーフィンみたいなやつあるっしょ。でかいサーフィンみたいな。まあ、あんな感じのやつとやってることは一緒っすよね。機能が2つあるみたいな。二つのその部位の機能を一色点しているようなスキンっていう。まあ、そんな感じがウィングスキンですよね。まあ、コラボレーションとかで、例えば、エヴァコラボをするってなって、まあ、エヴァのそのガフの扉とか、セフィロトの木とかをウィングスキンとして表現できますとかやったら、そういうのがあったら、ま、いいと思いますし、まあ、他の漫画とかでも、羽生えてるキャラクターとか、まあ、背中になんか色々あるキャラクターって多いわけじゃないですか。まあ、それこそ東京グルトもそうですし、まあ、それをね、ウィングスキンとして使えるんだったら、ま、かっこいいかなとは思いますけれど、まあ、オリジナルの要素としては、なんか、ウィングスキンってそこまでなっていうふうには思いますね。で、次ですね、定番のオール紫なんだよな。金幕での信じていたのが間違いだったと。ね、今回の配布ブス。残念賞も10連の方も、今のところ僕は金幕を一回も見てないですね。まあ、出ないかどうかってのは分からないですけれど、まあ、出たとしても確率は相当低いですよね。今のところ金幕は見てないっす。オール紫ですよね。今回はガチャ結果を見なくてもですね、皆さんの結果が分かるんで、いいなと思いましたね。100万円とか出れば、まあいいんじゃないっていう、ね、車とか。車までは今のところね、出た人見ましたんで、車と服。あ、一応出るんだと思って。まあ、そんな感じになっていましたよね。まあ、こんなもんっすよ。声行動。いつものって感じっすよね。まあ、今回もそのゴールデンウィークのガチャ、まあ、後半ではないか。まあ、しばらく経ってから配布されたものに関しては、まあ、ほとんど制限されてますよね。ここから先もそんななんか出るものではないっていう風にですね。まあ、持っておいた方が、いいのかもしれないですね。で、次ですね。センチエンゼルから見るようになりましたと。ありがとうございます。懐かしいですね。4年前になるですかね、もう、センチエンゼルの動画って。あれで自分、第1回公演に仮、直通の選手として、なんかその20名の代表者のリーダーとして、まあ行ったわけなんですけれど、ね、俺あれで行くつもりなかったんですよね。たまにこれ話すんですけれど、違う動画が15万達成するなって思ってたんですよね。そのタイミングで出した動画があれやったんですよ。で、その15万行くなっていう動画を、高速のスピードで追い抜いて、センチエンゼルが15万達成したんですよね。その結果なんか、俺の代表動画が、あのセンチエンゼルのさ、あの股にシミがあるっていう、あのしょうもない動画で言っちゃったんですよね。ね、汚点ですよ、汚点。で、あっこからそういう感じの動画って一時期その YouTube ってすごくその規制が強くなって作れなくなったんで、なんでしばらく無理やったんですけれど、まあ、最近結構ね、あのまあ、事務所の方とかとまあ、いろいろね、やっていきながら対策方法っていうのが分かったんで、対策をしながらいろいろなんかしていった結果、またそういう動画がね、出せるようになって、結構まあ最近嬉しいなっていう風に思ってますね。はい。最近なんか原点回帰のように、そういった感じの動画って僕増やしてるでしょう。非常にね、まあ嬉しい限りですよ。うん、出せるようになって。所詮ゲームの絵なんで、YouTube もね、反応しなくなってくれたっていう、まあありがたいですよね。はい。まあそういうね、昔のものっていうのを再びその出せるようになって、よかったなっていう風に、まあすごい個人的には思ってますね。はい。